大丈夫。おお、よかった。抹茶オールフロートは氷抜きできますか？氷なしは。できますけど、はい、上のアイスクリームは、これは下の方に行ってしまう。はい、ああ、そうなんですか。台湾で日本語を教えている日本人の春です。それで今日はいろいろな店に行こうと思うんですけど、100% 日本語だけを使って買い物ができるのかどうか試してみたいと思います。中国語がわからないふりをして、店員さんに日本語で話しかけるのは結構緊張します。さあ、勇気を出して話しかけてみます。すみません。試食ってできるんですか？はい、試食。試食？はい。一人様ですか？はい。お願いします。食べてください。ありがとうございます。ここに一軒、有名な台湾のお菓子の店があります。さあ、こちらの店員さんに日本語で話しかけてみたいと思います。すみません。日本語大丈夫ですか？はい。ああ、通じなかったですね。はい。でも日本語ができるスタッフがいらっしゃるようです。すみません。賞味期限が一番長いのってどういうことですか？ミニバターパイです。はい。12月まで。ミニバターパイ。ああ。これはオリジナルのミルク。はい、月餅ってありますか？月餅は、はい、今はありません。でも、はい、あ、はい、月餅みたい、あ、みたいなものがあるんですか？はい。そしてちょっと疲れてしまったので、最後後ろにある米田コーヒーで一休みしたいと思います。もうここの米田コーヒーは多分日本人はほとんど来ないと思うので、日本語は通じないと思いますけど、最後とにかく日本語だけで注文することができるのか、ちょっと意地になってる感じですけども、頑張っていきたいと思います。できます。大丈夫。おー、よかった。抹茶オールフロートは氷抜きできますか？氷なしは。できますけど、はい、上のアイスクリームは、これは下の方に行ってしまう。はい、ああ、そうなんですか。少なめでも大丈夫。はい、氷少なめで。はい、今まだこの時間でこのデザートセットできますか？うん、ギリギリで大丈夫。ギリギリ大丈夫ですか？はい、じゃあ抹茶オレフロートの氷少なめで、でこれマカダミアケーキ、これでセットできるんですか？できます。はい、じゃあそれでお願いします。はい、良かったです。ありがとうございます。日本語ができる方でした。これマカダミアナッツのケーキ来ました。こんなに大きいと思ってなくてびっくりしました。いただきます。甘くて美味しい。味はですね、このクリームみたいなところはちょっとレモンケーキみたいな味がしますけど、その中に砕いたマカダミアナッツが入ってますね。すごく贅沢にマカダミアナッツが入ってます。ありがとうございます。どうやって日本語を勉強したんですか？日本で1年間くらい留学してたんですか？だからそんなに上手なんですね。ありがとうございます。ということで、今日はいろいろなパイナップルケーキの店に来ました。4軒あるうちの1軒はもう並んでいたので入りませんでした。で、あとの2軒は 100% 日本語を使っても問題ありませんでした。そして最後に入ったコメダコーヒー、このエリアには全然日本人がいないんですけれど、最後に日本語ペラペラの店員さんとお会いすることができました。こんな風にやっぱり台湾にはたくさん日本語がお上手な方がいらっしゃるんですね。これが日本人にとって台湾が旅行しやすいと言われている一つの理由かもしれませんね。喜欢这个优质的创作者，就赶快去 follow 他哦。你有发现其他更具爆红潜力的影片吗？赶快投稿给达人秀吧。点击下方观看更多有趣内容。